はい、今日はバップテントの補修をやります。自分が、購入したこのバップテント、中古なんですけど、実はちょっと訳ありでお安くしていただいたんですよ。でその訳ありというのがこの穴、2箇所ここに穴が、3箇所というのかな、穴が開いてます。でこれをちょっと補修しようと思って、これ日東さんっていうのかな、違う、ニトムズさんの、商品名は強力粘着補修シートオリーブドラップって書いてあるね。 160mm×110mm2 枚入り、2枚入ってんだこれ。でそれで確か440円だったかな、めっちゃ安いんよ。でこのフューチャーフォックスの、通販サイトにも、この色のね、オリーブ色の補修シートは売ってるんだけど、800円だったかな1枚で、後ろにその粘着シートっていうのが付いてないんで、どちらにしても補修材を購入、別途購入して貼り付けないといけないんで、結構めんどくさいし、こちらの方が安くて簡単かなと。で、これを購入しました。まあ、ここにもあるように、まあ、貼ったら若干多分、わかるとは思うんだけど、誰か来たぞ。子供か。はい、じゃあやります。邪魔。ハサミ。ハサミがいるぞ。この大きさに切らないといけないからね。ハサミ。よし。まあこの大きさ、このぐらいかな。このぐらいでカットしようか。表と裏、両面、これでやろうか。ほう。あははは、こういうふうに貼ってるかね。どう？そんなに、あんまり違いを感じないんだけど、この色の違いを。このぐらいだね。このぐらいにカットしないといけないな。つけるか。カーブ。はい。こんな感じで貼ります。よいしょ。まあ、穴が開いてるよりはいいでしょう。でこれと同じ大きさを作らんとあかんのか。まずこっちに行こうか。そうね、こっちもあるからこの大きさでカットしよう。よし、これ裏面を、裏面をね。こっち、これ半分でいいんじゃないか。
そんなケチケチせんでいい？いやいやいや、大きいと目立つし。これでいいんじゃない？これで。うん。で、カーブつく。これでいいか。これ、カップでもいいよ。これでいい。よいしょ。あれ。うん、いい感じです。いい感じだ。お、まだまだいっぱいあるぞ。またこれは今度の機会で。いや、今度使いたくないんだけど。はい、でそれであと裏もやると。このゴミ片付けんとあかんぞ。結構な強力だ。これ強力だわ。はい、できた。まあ若干目立つけど、まあ穴が開いてるよりはいいでしょう。はい、以上パップテンプとの補修作業でした。